24時間空いているうどんのウエストなんですけど、なんか電気消えてますね。やってるんかしら。お客さん入ってますね。参った。まあ雨の方はそんなにないんですけれども、風がすごいね。まあ大したことない。大丈夫ですね。向こうに傘が壊れた人がいますけど、僕は花から一応傘持ってきてるんですけれども、花から傘を信用していないので、差した途端に壊れそうなので差していません。ずぶ濡れです。帰ってからお風呂入ろう。